ハマノおお、バリエーションが増えた。バリエーションが増えた。伸びない企業の見分け方。皆さん、たくさん営業してね、はいはい、なんとなくこう、はい、たくさんも100社以上要求で見てるでしょ。うん、見ましたね。見ましたね。見てください。自分が思う伸びない企業の見分け方。話が違う。ああ、なるほど。感情でブランドを言う企業は。そもそも態度がでかい。はいはいはい。偉そうとか。なるほど。いいですね。はい、ハマノン的にはですね、やっぱナンバー2を見るといいですね。ほう、ナンバー2。でも特にちっちゃい会社だったら、まあ、右腕的な会社にね、よく横にいる人がいないから、はい、そいつはバカだったら伸びません。トップが良くてもですか？トップが良くてもです。なんでなんでですか？だってナンバー2がバカなんで、トップいないときそいつが仕切るの。確かに、まあ、バカが仕切るってことです、ね。あ、組織の鍵はナンバー2が逃げる。おお、バイユーユー白書。あー、そうだ、あー、そう、知ってる。全然わからない、全然わからない。知らない、知らない。ハンターハンターの前の作品の、どうだ、クママ、クママ、ただね、パーフェクトなトップっていませんから、うん、そのパーフェクトトップの穴をカバーするのがナンバー2の役割ですよ、うん、だからナンバー2のがトップ引っ張っちゃダメですし、うん、でナンバー2優秀だったらチームとしてね、うん、だから晩年もボケとツッコミでね、はいはい、片方ダメだとグンと下がるじゃないですか。ああ、確かに。そういうことでございます。もう一個ですね、はい、今度大きすぎると、はい、ね、ナンバー2なんか会えねえよみたいな、うんうん、そうそう、一番下っぽい見るといいですね。下っ端を見る、下っ端を見るんですか？ぶっちゃけね、まあ、某楽天ですよ、うん、私恨んでますよ。おー、二度とした本当に営業は、まあ、嘘も疲れるし、嘘も柔軟に、今大変なことになってるじゃないですか。大変なこと、はい、サイバーエージェント、はい、素敵でしたよ。へー、超伸びてるじゃないですか。伸びてる、伸びてる、はい、こんな言っていいのかわかんないですけど、はい、今さ、ちょっと P があるかもしれない。ハマノンですから。へー、まあ、だから採用でちゃんと人見てるかっていうことですよね。あ、まあ、もちろんそのよくあるね、お役所とか、はいはい、うん、しょうもない役所の人もね、巨大すぎて、はい、もう見切れないからテストだけで入るっていうので、はいはい、しょうもない人もいるっていうのもありますけども、はい、まあ、やっぱ一番下の人物像を見れば、はいはい、素敵な人が多いところは伸びますよね、はい、そいつらが頑張るんですよ。そいつは言い切ってたらどんどんだってね、はい、知らないところであの会社嫌いって俺みたいになるわけだから楽天嫌いって楽天嫌いって我々今把握してないと。まあ、そういうことですね。まあ、なんで、まあ、あなたたちもセブンコード見られてるということですよ。一挙数一投足は、はいはい、はい、ということです。はい、で、まあ、これだけだと、ね、すぐ終わるんでね、はい、おまけとしてね、お、1億の壁、3億の壁、10億の壁というのをお伝えしたいと思います。だね、年商1億円の壁、はい、何だと思いますか？年商1億、年商ですね。年商はトップです。うん、トップが頑張れば1億ぐらいいけます。へ、はい、なので、キヌたちも自分のチームを持ちますから、はい、あなたたち次第で、1億いけます、うん、で1億超えるのはチームが必要ですから、はい、うん、何だと思いますか？チームが必要だと思います、はい、チームが必要だと思います。管理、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 KPI と言われてるものですね。あ、はい、あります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 、KPI、営業、ね、自発何本いっとんのみたいな、はいはい、そういうやつですよ、うん、はい、で、それが3億円ぐらいですね。で、今うちの会社5億いくかいかないかなんですよ、セブンコードが、はい、マックス7億に行ったことあるんですよ、はいはい、7億が1億に下がって今5億に見かめっちゃ下がりましためっちゃ下がりましたよ。やっぱりね、20年近くもやってるとね、やっぱレベル層に、ね、合ったところに困りますわ。うちのレベルは5億いくかいかないかっていう。で、次の10億の壁は多分あるらしいんですよ、はい、で、うちの財務に、ね、やって来てくれてる外注の、うん、企業さん聞いたんですよ、うん、たくさんの企業を見てます、うん、10億の壁聞きました、はいはい、ビジネスモデルだそうですね。へぇ、確かに変動費を上手に使う、フランチャイズを使うとか、はいはいはい、代理店を使うとか、はいはいはい、っていうので10億超えるか超えないかが大きいそうです。へぇ、はい、この話は後で覚えてますか？昨日の見合いだから。はいはい。もう忘れたんですか？いや、どうぞ楽天期待って。下っ端が、下っ
片っ端とナンバー2ですね。ナンバー2か、あー、そうです、だからまずあなたたちは頑張って年商1億を目指す、はい、自分の部署で、はい、で次にナンバー2大事ですから右上に誰を置くかっていう、そういうことですよ、そういうことです、そうそうそう、はい、セブンコードも、まあ、ナンバー2は実際沖縄で頑張ってくれてるんですよ、はい、ずっとやばいとこ支えてた、はい、東京チームではいなかったんですね、はい、木下さん入ってきて、おお、木下さん入ってきて、木下さんの伸びましょう、その下のあなたたちでございます、確かに、はい、なんでね、頑張ってください。はい、じゃあ終わりましょう。はい、せーの、グッドブラー。